帰る。
さんのことも手伝うんです。実演を行っておりますので、ぜひお近くでご覧ください。ドローンの運転方法は3つございます。手動と半自動と、完全な手動のこの3つ、完全な自動ですね。この3つのパターンがあるんですけれども、実は手動のコンピューターからドローンを動かしています。ドローンには体力を入れ込むカメラがついておりまして、上半身を操作すると自動で動くことができる便利な機能もついていますので、物が運ぶと運ぶよと安心して使っていただけます。ただ下にはですね、カメラがついていないので、低いものは皆様の目で見て、見せるものをよく使わす必要がありますが、そのまま行きますか。Thank you.